ちょっとセーブします。倉庫。何者だお前は。どっから。あくそ。倉庫。倉庫はどこにあるんだ。ここかな。違う。猫？違う。とりあえず笑い袋を手に持っとこう。あ、宴会。笑い袋。違った。おいおいおいって人の聞いたの通りめっちゃいるんですけど入るつもり？入りますか？おい誰だ答える。教えてくれよそこは。人がいるかどうかでしょ。だから笑い袋は本当に人がいるかどうかしか分かんないもの。猫。手に持つ。あ、いませんよ。お、いなくなってる。なるほど。大食いは寂しがり屋。甘いものが好きと大酒飲みの仲は悪いけど、は、隣と隣の酒の匂いでも気持ち悪くなる。左利きは神経質。肘が、隣に当たらないように、以上、守って、配膳すること。左利きですね。神経質じゃないけどね、俺は。あ、こっちあったんだ。どこからか、かすかに歌が聞こえてくる。よし、覚悟を決めよう。下の方で水面がゆらゆらと揺れている。備え付けのつるべで重くて動かせない。んー、これか。かなり深そうな穴だ。中からかすかに歌のものが聞こえる。リンストントン、コロリンストントン。匂うね、匂うね。獣臭さがブンブンするよ。わかった。おにぎりだ。おむすびコロリンストントン、おむすびコロリンストントン。思い切って穴に取り込んでみます。ネズミ。おむすびコロリンストントン、おむすびコロリンストントン。ではってなんだ、よく見れば人間の子供じゃないか。なるほど、この屋敷から出たいのか。でもな、ここはいい場所よ。何はともあれ食べるものはたくさんあるんでな。外の世界はそれひどい。わしらも以前は寝ているの人間の赤子の、ああ、いやいや。ともかく出たいならやめやせんし、わしらにできることがあったら協力してもよ。おにぎりのレーダーテーナ。ふんふんふん。協力して、じゃあ。俺の任務は上から、食料調達すること。
特になんか、アイテムがもらえるとかはないんだね。ヤシの中用意してるが、ネズミの穴？わ、お前さんには小さすぎるな。しかし、ここから万が一出ても追っかけてくる奴らはなんとか、しんと逃げ切れんぞ。特にくれるってわけじゃないんだ。じゃあねーって。ちょっとセーブしておこう。特に何かがあるわけではない。倉庫。とりあえず倉庫を探そう。猫をどうすればいいんだろう。ネズミが、ドラえもんみたいにネズミが助けてくれる。けとよ。最後の使います。いやね、通れないところがあるの。裏にカレンダーを読んでみたらどうだい？それにしてもなんだこの落ち着かない。ふわふわした気分だよ。あれ？ネズミに。ネズミになんか言ったんだけど。あ、こいつにも。なんかくれるの。あ、猫。あいつやりやるの久しぶりだな。ふう、腕が鳴るぜ。よし、俺についてきな。迅速な足を見せつけてやる。さあ、そこでじっくり見ていろよ。ね、ネズミの匂いがするにゃ。待つにゃ。ああ、なるほどね。記録。一回聞かないといけないんだ。あ、いませんよ。怖いな、これ。特になかった。縄が落ちている。持っていきます。特になさそうだね。向こうにいるかいないか賭けをしようか。誰もいない、いなかったらお前はこっちに食われるってのだ。やっぱダメ。入りますか。巻物？なんかドーンと出てきそうだな。巻物に墨跡の鮮やかに書きつけてある。読めるところは。杖刺したければそれ根付き木となりぬ。それすなわち逆松と呼ばれし真偽なり。うわ、怖。ああ、なになに。いじゃいじゃ微命答えて白咲く。悔しきかも。早くキス来ます。来まさずにて。もう読めない。ああ、ちょっと笑いが遠いから、まあでも前は、一か八か。
ささささ、スネークミッション。さささ、あら。入ってまーす。お、外に出れたじゃん。トゥットゥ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 。はい、帰ってきました。一匹二匹。入ります。何が書いてある？御用の際は何？下男と思う。誰か止まってるみたいだね。特にここもなし。こまめにセーブしていきます。うわ、なんか出そう。おいおい、ちょっと待ってよ。俺そもそも戻す約束破るつもりか。そっちがその気だ、こっちもその気だぜ。鍵抜け出そうとしてるぞ。集まれ。化け物だって約束守るもんなんで。いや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 、倉庫ってどこだよ。